こんにちは。今日はまだ靴修理で、こんな風に減ってる靴ですけど、今日はね、前にあったこの積み上げっていうこの革のやつね、3段積みでやりましたけど、それじゃなくて今回はもう、全部削ってしまって、このリーガル用のこのかかとで安い方法でやってくださいってことなんで、こちらの方で、進めていきます。結構イタリア製の靴で高いと思うんですけどね、お客さんの要望なのでそちらの方で進めていきたいと思います。そしたらゴムの部分を取っちゃいます。両方取っちゃいます。ならあとは削っていきます。これマイナスドライバーとか突っ込んでめくるのもいいんですけど、そっちの方が時間かかると思うので削った方が早いですね。ツルツルの部分ですね。これを削っとかないとボンドつかないので。こんな感じで一皮むくっていきます。もう片方の方も同じようにやって、次は接着です。それではボンドを塗っていきたいと思います。革なんで、2回塗った方がいいですね。2度塗り。これ1回目ですけど。ダマにならないようにちゃんと伸ばす感じで、はい、こんな感じでね。で乾かします。じゃあこの裏にも塗っていきます。
乾かしてもう一回塗ります。はい、乾きましたんで、2度塗り目します。やっぱりねこういう風に皮なんで吸ってしまってるんですよね。シンナーを完全に吸ってしまうのでつきが悪くなるので、そのために2度塗りします。乾かします。こっちの方にももう一度塗っておきましょう。これ 20mm あってブロックヒールっていうんですけど、うちは IB ファイン20 IB ファイン20っていうのを使っています。ここのね他のメーカーのやつは結構空洞率が高いんですけど、これ見ての通りゴムの量が多いんです。確かに重くはなるんですけど、接着面が多いっていうことは外れにくいってことですから、もう昔からこれを使ってます。で今日は17番ですから、割とちっちゃめ、一番小さいサイズの次の16からあるんで17番使ってます。靴がサイズも小さい靴なので、かかとも小さい靴です。乾いたら次は、接着、つけていきますので、それではまた後で。はい、そしたらボンドが乾きましたんで、かかとをつけていきますね。前を合わせてこれね、なるだけギリギリのを使ってますっていうのが、削るカスが舞うので、店が汚したくなかったら極限に削る量を減らしたいんでね、なるだけカツカツのを選んでます。結構カツカツでしょ。後ろはちょっと出てますけどね。叩きます。ちゃんと削れているので隙間は一つもありませんね。ここにうまく削れてないと隙間が出てきます。そうなるとまた厄介なことになりますんで、隙間が出ないようにうまく削るということですね。で、釘を打っていきます。こういうスクリュー釘っていうので打ちます。スクリュー型になっててね、一回こう刺さるとスクリュードリル型になっているので抜けないっていう特徴があります。でこの穴ついてるとこにみんなここ3点とかで手抜きするんやけども、僕は全て打ちます。そんだけねいざという時に接着が剥がれたりしてもそれで持たせることができるので、なるだけ打った方がいいと思います。ポンチを使ってこの釘を中に入れるんですけど、あまりに奥まで入れすぎると今度この中の底に出てくる場合があります。大概のやつは刺さりきっても
大丈夫なんですけど、たまに出てくるやつがあります。そしたらこの中敷きを越えて釘とかが出てきてて、それを知らないでお客さんが履いたら怪我することもあるんで、そこは気をつけて、あまり入れ切らないってことですね。結構刺さってますんで、それをまださらに奥に入れるので、この釘も短いのと長いのとあるんですけどね、うちは通常サイズ使ってます。一応ここを触ってみるとかして確認します。大丈夫なんでね。だから削っていきます。粗めのペーパーと細かいペーパーとあるんですけど、まずは粗めのペーパーでギリギリまで削っていきます。後でマーク掛けして色塗りますんで、全然気にしなくていいと思います。あんまり削りすぎるとダメですよ。うっすらぐらいだからね。これでマーク掛けします。ツルツルになります。
感じでツルツルになります。もう一足も同じようにやって後で色を塗ります。はい、そしたら全部終わりましたので、あとは色を塗っていきますね。こういうコバインキっていうやつなんですけど上が全部革なので革用の黒を使います。でリーガルの時はここのラインをつけはる人もいてるんですけど、かかとのこうあるように見せる、張ってるように見せるというか、そのラインを入れて塗る方法もあるんですけど、僕はもうそのまま塗ってます。それで十分やと思うんですけどね。じゃあ塗っていきますね。周りのね先とかもこう色剥がれてるとこ全部塗っていきます。渡す時になるだけ綺麗に見せた方がね、お客さんも感動を与えられるんで。乾かします。一回り濡れたんで。こっちも同じように。革用のインクはちょっとボディにパッてついてもすぐ拭いたら取れるんで、合成はやばいですよ。合成用のゴム用のやつはねついて取れなくなりますからね。変なとこつけたらえらいことですよ。変な話するんですけど、僕はっきり言ってこれ靴修理やってますけど、靴修理誰にも教わったことなしでやってますから、僕のやってることが正しいか正しくないかは分かりません。ただ靴修理なんか決まりがあるのって思っていつもやってるんですけど、出来上がりがちゃんとできたらそれでいいんじゃないかと。作業的な仕事はみんなそうなんちゃうかと思って自分はやってるんやけど、また今後動画でいろんな私の出来事も喋ってみたいなとは思うんですが、とりあえず靴は教わったことありません。どうしても僕がやらなく仕方なくなったんでやってるだけでね、靴は知らないんですよ、ほんまは。だから僕が人に教えるのはすごく嫌なんです。ほんならこんな動画なんで映してんねんって思われるんですけど、ねえどういう評価もらえるのかなと思って、やる気さえあればできるってことですわ、何でもね。ほんならあとは乾かして、少し磨きで仕上げだけして終わりです。一旦切ります。はい、こんな具合でかかとがちゃんとできましたけども、僕この色を塗ったつるんとしたなんか光ってるの嫌いなので、最後ブラシをかけてちょっとくすぼらせます。この程度がええと思うんですわ。思いません？こんな感じ。
とはちょっとこのブラシのワックスで先をちょっと先は一番よく当たるので絶対色が平らに剥げてます。あと全体にやりたいんですけど、これ糸目が白なのでちょっと引きかねるんで、あとは磨きって言ってもこれはサービスなのでダブルシャインってやつです。ちょっと油を入れると先がこんな感じ。はい、軽く磨いてちゃんとできましたね。こんな感じです。一応軽く磨いてあります。はい、それでは完了なんで終わりにします。またチャンネル登録お願いします。